すいませんすいません、教育学部のオリエンってどこか分かりますか？というわけで皆さんには今日から有意義な4年間を送っていただきたいなと思っています。よろしく。素晴らしいです。ありがとうございます。こちらお座りください。いやー、さすがですよ先生。どうだったかな？響いたかなみんな。もう先生グッてきちゃった。それでは新入生の一人からお話があります。おい。僕が君の耳になる、君の一つになる、そんな夢を今叶えたい。声は聞こえなくても愛が響いている、そんな君をずっと愛してる。僕も見えるといいな。手と手重なり合って君に夢中になった。聞こえないことで僕らは、聞こえないことで二人をもっと知りたい言葉にして。モノクロだった世界中が鮮やかな色に変わった。君が好きだよ、どんな時も溢れる想い奏でるよ。僕が君の耳になる、君の一つになる、そんな夢を今叶えたい。声は聞こえなくても愛が響いている、そんな君をずっと愛してる。君と見てきた景色、雨が降る日もあった。ふと見せる涙の意味を僕も知れるといいな。くだらないことで僕らは、くだらないことで二人を傷つけ合って、本当ごめんね。どんな風にすれば二人いつまでも愛し愛されるままいれるかな。君がいるから頑張れるよ。支えてくれてありがとう。僕が君の耳になる、君の一つになる、そんな夢を今叶えたい。声は聞こえなくても愛が響いている、そんな君をずっと愛してる。僕の手が枯れてゆくまで君を守り続けると誓うよ。100年経って来世になっていつまでも永遠に。僕が君の耳になる、君の一つになる、そんな夢を今叶えたい。声は聞こえなくても愛が響いている、そんな君と今。僕が君の耳になる、君の一つ
こえなくても愛が響いているそんな君をずっと愛してる僕の手が枯れてゆくまで君を守り続けると誓うよ100年経って来世になっていつまでも永遠に僕が君の耳になる君の一つになるそんな夢を今叶えたい声は聞こえなくても愛が響いているそんな君と今僕が君の耳になる君の一つになるそんな夢を今叶えたい声は聞こえなくても愛が響いているそんな君をずっと愛してる僕は若菜のことが好きです。分かってる。でも僕はどうしても自分の気持ちをえ？僕が君の耳になる。これからもずっと。